こういうの。すげえ、顔めっちゃ細くなった。自分じゃないみたい。楽しい、これね。ガクチャンネル。はい。じゃあゲーム実況の複雑な方のね、機材どんな感じになってるのかっていうのをご紹介したいと思います。結構すごいことになってるんだけどね。まず最近ゲーム実況やるときにね、姉と2人でやることが多いんで、コンデンサーマイクね、これがオーディオテクニカの AT4040 と、あとこっちがね、赤毛の C214 だね。これを2つスタイルで 結構贅沢な感じでね、ゲーム実況のくせにこう調子に乗ってる感じの機材でやっております。で、これがさっき出てきたミキサーですね。ヤマハのミキサー MG10XU につながってて、こうね、2本でつながってます。で、ファンタム電源でね、駆動しております。で、これのね、ミキサー、オーディオミキサーのステレオアウトが、先ほどのビデオミキサー V02HD の、こうね、オーディオインに入力されております。で、このミキサーのね、ホンズアウトを使わずに、ここね、使ってないんだけど、この V02HD の方のオーディオアウトを、これね、この子を、もうさっきも出てきたベリンガーのヘッドホンアンプ HA400 に、これね、つながっております。これね、銀色のやつで、ここで、まあ、姉と2人とか、まあ、最大4人までここでね、音を聞くことができるんだけど、これね、普段僕ヘッドホンはこの定番のやつね、ソニーの MDR-CD900ST っていうね、ちょっと赤いね、パッドついてるんだけど、これ本当は赤じゃないんだけど、もともとついてるパッドだとね、結構耳痛くなるんですけど、このね、パッドつけることによってね、こうモコモコ感が増してね、長時間つけてても全然疲れないっていうか、耳が痛くならないです。これはね、僕の昔のバイト先のね、店長さんがプレゼントしてくれた宝物ですね、このモフモフ感は。このね、定番のヘッドホンを使ってるんだけど、イヤホンがね、やっぱりこれに慣れちゃってると、しょぼく感じちゃうっていうか、解像度が低く感じちゃうんだよね。もっとはっきり聞きたいって。で、そんな時におすすめなのが、これがいいんですよ。これも同じソニーの MDR-EX800ST っていうね。もうこれなんか若干似てるよね、この赤と青の感じ。LR の、こうね、赤と青の感じが、こっちもね、ほら赤と青の感じで。これがね、めちゃくちゃいいんですよ。こっちのね、900ST みたいな音で聞けるイヤホン。ただやっぱ配信とかだと、ヘッドホンしたくないっていう方も多いと思うんで、髪型とかね、潰れちゃうから。そういう方にはめっちゃおすすめです。ちょっと高いんだけどね。で、これに関しては僕ブログ昔書いてるんで、もし気になった方はぜひチェックしてみてください。説明欄にね、リンク載せておきます。はい、では話戻しますね。このビデオミキサーね、V02HD に映像がね、2つ入力されております。何かっていうと、当然だけどね、ゲーム。プレステ4。これ埋まってるけどね。埋まってるけど、このプレステ4と、あと自分たちを映すときに、さっきも使った GH5。パナソニックの GH5 ね。この2つを HDMI で入力しております。で、V02HD の出力から、もうね、モニター、ソニーのね、これブラビアの32型かな、これをプレビューアウトかな、このモニター用に今どんな状態になっているのかって確認するために、このテレビに接続しております。で、実際の本ちゃんのアウト、プログラムアウトっていうのがあるんだけど、それをこのカムリンクにつないで、カムリンクからブタにつながってるわけじゃなくて、Mac にね、つながっております。ね、これ今 OBS で認識しております。こういう感じでね。はい。で、ビデオミキサーだから、このね、カメラの映像と、プレステ4のね、映像を混ぜれます。まあ、切り替えたりとかね、こうやって。これね、もう配信者っぽいよね、このゲーム実況の。こういう感じで。で、こういうこととか、あとね、こういうのもできますね。よくあるやつ。このピクチャーインピクチャーの丸い形とかもね、いろいろ変えれます。これサークル、ダイヤモンド、レクタングル。
普通の四角か。すごい、いろいろ変えれる。で、ボーダーの色も、イエロー、これ青色、緑、ピンク、赤、青、黒。で、なんかソフトエッジってやつもあるね。すごい。で、ボーダーの太さも、あ、変えれるね。おー、すごいすごいすごい。めっちゃ緑に囲まれてる。すごいね。いろいろいじれますね。あ、横幅変えれるんだね、これ。すごいすごい。余分なとこをこう切る感じもできるってことだね。あ、縦の幅がだんだん狭くなってきたみたいな。狭くなってきたよみたいなこともできるね。だからこれでちょうどよくこうね、2人とかで配信してても、こう、広くしてあげればね、いい感じに映るよね。だからカメラのアングルだけで、あの、調整効かない部分を、こういうので調整すればいいんだね。すごいね。便利です。V02HD ね。それ自体にもエフェクトがありますね。映像の方のエフェクト。こういうの。すげえ、顔めっちゃ細くなった。自分じゃないみたい。楽しい、これね。他にもどんなのあるんだろう。VFX っていうやつだ。オンにして。これ、ウェイブってやつ。おお、ゾンビみたい。ネガティブ。カラーライズ。すげえ、なんかおしゃれ。ポスターライズ。よくわかんないね。エンボス。ファインドエッジ。モノカラー。なんかこれおしゃれだな。PV とかで使えそう。また顔が気持ち悪くなって。なんか今自分の普通の顔が気持ち悪く見えたからもうどうしようもないね。同じウェーブでもね、ウェーブっていうエフェクトでもいろんなパターンがあるね。あ、これもいいな。これ結構なんかリアルな感じだね。もう一人でずっとこう遊んでられるね。楽しい。すごいな。じゃあこれもパターンあんのかな。あー、いろんな色に。すげえ。面白い。お、すごい。あ、なんか切ない感じするね、なんかこれね。自分の色もなくなっちゃった。これは。あ、なんか微妙に。あ、効き具合だね、これ。これだんだん強くなるみたいな感じか。お、これ色、すごい色変わる。すごいすごいすごい。曲のさ、リズムに合わせてこう変えてったら楽しいね。チャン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 みたいな。これは？あ、これ。あー、これも色変わるね。すごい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 。めっちゃ赤くなった。面白いね。あ、面白い。あ、モザイクだ。いや、本当にね。実際あんなことするやつだと思ってなかったし、信じられない気持ちでいっぱいです。みたいなことができるわけだね。あ、こういうバックグラウンドモザイクっていうのもあるんだ。あ、もうフルモザイク。あー、すごいね。これニュースのやつだね。いろいろな使い方ができそうだね、これね。あ、これがやっぱ好き。楽しくて無限に撮っちゃうね。はい。こんな感じでいろんなね、エフェクトも入ってますよと。V02HD ね、こういういろんなエフェクトが入ってるんで、ぜひ皆さんもね、楽しんでみてください。で、たくさんね、 HDMI つなげばつなぐほど気をつけた方がいいのが、 HDMI って映像はもちろんなんですけど、音声も出してくれるんですよね。で、今これね、マイクこっちの音声をね使ってて、このミキサーの音声をこの子にね伝えてるんだけど、カメラもね、これ HDMI でつながってるから、このカメラのマイクの音も入っちゃうんですよ、これ。はい、これね、今 OBS の画面を皆さんにね見ていただいてるんですが、さっき言ったね、音声の問題、カメラの HDMI 出力からは
カメラの映像はもちろんなんですけど、音声もね、カメラに内蔵されてるマイクの音声も V02HD の方に入ってきちゃうんですよね。で、そうするとこのコンデンサーマイク2つね、使ったオーディオミキサーの方の音を使いたいんだけど、その音声がダブっちゃうことになるんですよね。そしたらどんなことになるかっていうと、今ちょっとね、映像変えます。こっちにすると、はい、声がね、遅れて聞こえてくるよみたいなことになっちゃうんですよね。で、これはどうやって直すかっていうと、このね、V02HD の方で直すことができます。これ気持ち悪いな、喋ってたら。ちょっと iPhone で、ね、撮ります。メニューを押して、これを、ね、今ダブった音を直します。いろいろ選んでいくと、オーディオインプットというのがあります。これを押します。で、今ね、インプット1がプレイステーション4、これね。で、インプット2がこの GH5 になってるんですね。だから、インプット2の方にして、でね、これインプットミュートってありますね。これをオンにしてあげると、はい、どうでしょう。これでね、音声が1個になりましたよね。だからこういうこともできるんですよ。このビデオミキサーがあれば、その個別のね、オンオフとかもできるんで、このダブリを解消できる。このカメラの内蔵マイクの音は今もうミュートになってます。で、この子のね、コンデンサーマイクのいい音を使って配信することができます。だからね、 HDMI ってね、映像も音声も入ってくれるから便利って思うんだけど、実際にこう混ぜようとするとね、いろいろ混ぜるな危険みたいなことになるんですね。でも、それでも安心してこの V02HD であれば設定できます。はい、そんな感じです。はい、配信の時に気になるのが遅延の問題ですね。レイテンシー、実際にこう配信する OBS の画面と、このね、モニター用のテレビの画面、どれぐらい遅延があるのかっていうのをね、と見ていきたいと思います。はい、こんな感じ。どうですか、ほとんど遅延ないですよね。ほぼ同時ですよね。はい、これはね、多分カムリンクちゃんがね、このカムリンク 4K ちゃんが優秀だから、ほとんどね、このモニターと配信の方で差がなくね、配信できちゃうっていう、素敵ですよね。はい、さっきのはね、ちょっと複雑すぎてめんどくさいわっていうね、そういう方のためにシンプルかつ高音質なね、配信機材周りもご紹介したいと思います。使ってる機材は本当にシンプルです。コンデンサーマイク、オーディオインターフェースで、プレステ4にテレビっていう感じですね。で、これポイントとなるのがこれですね。オーディオインターフェース、どれでもいいかって言ったらそうではなくて、このね、機種はアイリグプロデュオって言うんですけど、これも紙機材でね、プレステ4で認識するんですよね。普通のオーディオインターフェースだと USB でね、接続しても認識されないのが多いんですけど、この子は iPad とかね、もちろんパソコンでも使えるし、プレステ4でも認識するという。ちょっと見てみましょうか。今これテレビから音鳴ってますけど、はい、これね、マイクが USB ヘッドセットに切り替わりましたってなるよね。もうこれ今ね、こっちで認識してるんです。で、設定がこの周辺機器っていうやつで、オーディオ機器ですね。じゃあ、はい、こちら注目、アイリグプロデュオってなってますよね。これで使えるんですよ。で、あとはね、マイクのレベル調整をね、ほら、これでもう音認識してますよね。で、この入力ゲインを上げたりとかして、チェックチェックみたいな感じでね、これでちゃんとしたコンデンサーマイクをね、使いながらのプレステ4の実況ができてしまいます。先ほど紹介したね、複雑すぎるやつじゃなくていいっていうね、まあ、1人か2人で音声だけ入れてね、あとはゲームの画面さえ映ってればいいんだよっていう方はね、
パソコンも必要なく、プレイステーション4自体にシェアとブロードキャストの設定ってありますけど、これでね、もうあの YouTube とかで配信できちゃうんで、自分がね実況している映像は別にいらないっていうね、だけど高音質でやりたいんだよっていう方は、こういうねプレステ4で使えるオーディオインターフェースを探してね導入してみるといいと思います。そうすればね、こういうちゃんとしたコンデンサーマイクとかもね使えますので、はい、シンプルな配信機材は以上です。はい、ここから番外編ですね。自分の持ってるオーディオインターフェースがこの iRig Pro Duo みたいにプレステ4でね認識するタイプじゃなかった時、そんな方でもとあるね機材を使えば、その自分のインターフェースでプレステ4にね音声を入力することができます。はい、それどんなものかというとこちらです。はい、ドン。これね、マイクスピーカー USB 変換アダプタって呼ばれるものですね。これ790円でねビッグカメラで買いました。でこれで実際できました。まあ、どういう風に使うかっていうと、このね、まずこっちはプレステ4の USB のところに挿します。でこのマイクの方、これに自分の持ってるプレステ4で使えないオーディオインターフェースのアウトを Y 字ケーブルとかでね、これステレオミニプラグでつなぎます。そしたらね、その自分のインターフェースにマイク挿してたら、その音がこっちに行きます。でプレステ4の音声はこのねヘッドホンみたいなマークのとこから出せます。でもね、ミキサーが必須になりますね。僕もねミキサーいろいろ持ってるんですけど、これヤマハのね、さっき言った MG10XU とか、あとこれはね、あのバンドメンバーに借りたんですけど、ベリンガーのね、これなんて読むかわかんねえや、なんちゃら502だから、まあどっちかですね。プレステ4とかで認識するインターフェースね、こういう iRig Pro Duo みたいなやつを買うか、自分の持ってるインターフェースでこういうのを使ってねミキサーとかも駆使して頑張るのかっていうね。まあでもね、接続が大変になるっていうことはあらかじめ言っておきます。僕もこれでやったんですけど、すごい大変でした。あ、ね、これ持ってんのにこれ使ってやってみたんですよね。面白かったです。接続は本当にごっちゃになりましたけど、はい、というわけで自分の持ってるオーディオインターフェースがプレステ4に対応していない方は、よろしければね、こういう選択肢もあるよという余談のお話でした。ガクチャンネル、いかがでしたでしょうか。僕はこれからね生配信もバリバリやっていこうと思っているんですが、説明欄にゲーム実況を行っているサブチャンネルのリンクと、本日ご紹介した配信用機材の購入リンクも載せておきますので、気になった方はぜひチェックしてみてください。ゲームやるなら圧倒的に Windows なんだなっていうのをね、痛感させられております。でもね、昔から Mac でね、Logic っていう DTM ソフトがあって、もうそれがね、未だに大好きでずっと使い続けてるから、まだまだね、Apple 信者でいさせてほしいんですけどね。というわけでね、今回の動画があくまで Mac で配信したいんだっていう方の少しでもね力になれていたら嬉しいです。あと配信初心者あるあるだとは思うんですが、 PS4 とかの画面が映らねえってなったら、大抵ね HDCP っていうコピー防止機能のせいなんで、まあ、僕もそれで苦しめられたんですけど、これから配信をやってみようという方は、画面が映らなくて困ったらHDCP の設定を疑ってみてください。大抵ねその機能をオフにしたら映るので、はい。というわけで今回は YouTube のね配信機材周りのお話でした。したっけなー。